台風一過。台風の過ぎ去った翌日、高い空をイメージしながら歩いていた。自宅までもう50メートルもない道端で子供たちの声がした。目隠しのおっちゃん。子供たちは僕のことをそう呼ぶ。今日も5人の子供たちが僕を取り囲んだ。小学校1年生と幼稚園児。かといって、いつも取り囲むわけではない。遊ぶことに夢中で、ほとんどの日はただの通行人だ。多分、遊びに飽きたか、気が向いた時だけ声をかけるのだろう。ひょっとしたら都合のいい暇つぶしの相手になっているのかもしれない。僕も急いでいるときは返答はしても足は止めない。今日はお互いに都合が良かったのだろう。メガネ取ってみせて。目玉はあんのにな。見えたらいいのにな。さまざまな不思議や感想が並ぶ。白状を手に取って歩き出す子もいる。ひとしきり子供たちの話題に付き合った後、今度は僕の番だ。空きれい？僕を含めて1ダースの目玉が空に向かう。きれいやで。青いよ。水色だよ。雲はないよ。それぞれに見えた空がそこにあった。ほんの数秒間、僕たちは空を眺めた。1ダースの中の2個の目玉だけは、10個の目玉が映し出した一番素敵な空を見ていた。僕はふと、台風一過とつぶやいた。誰かが、何それって聞き返した。僕は、ありがとうの呪文だよって言って、大きく深呼吸をして笑いながらその場を離れた。